ちらがくまモン体操でした。さて、それではですね、改めましてくまモンのことをご紹介したいと思います。それではまずですね、この中でくまモン、生のくまモン初めて見たよという方いらっしゃいますか？あらららら、たくさんの方が初めて見たよと言ってくださってありがとうございます。東京の方も今手を挙げてます。ありがとうございます。はい、では初めて見たよという方もいらっしゃいますので、くまモンのことをご紹介したいと思います。はい、こちらにおりますくまモン、はい、熊本県の営業部長でございまして、指さされてるよ。くまモンの応援に来てくださいましたね。ありがとうございます。そしてくまモンと熊本県の応援に駆けつけていただきました。ありがとうございます。もしよかったら皆さんお写真撮ってあげてください。ありがとうございます。さて、ではこの間にですね、私からくまモンのご説明を続けたいと思います。倒そうとしない。はい、こちらにおりますくまモンですね。熊本県の営業部長としまして、熊本県の公務員として頑張っております。さて、皆さんお写真撮れましたかね。皆さんお写真撮れましたか？足かけてね、倒そうとしてすみませんね。はい。違う。倒そうとしないよね。さて、それではご説明続けていきますけども、はい、こちらにありますくまモン、はい、熊本県の営業部長でございまして、熊本県の公務員でございます。はい、熊本県の公務員、どのくらい偉いのかと言いますと、なんと県で3番目に偉いんです。はい、帰ってちゃうね、ありがとうございました。はい、県でなんと3番目に偉いということで、1番目が知事、2番目が副知事、そして3番目が部長ということで、3番目に偉いくまモンでございます。そして営業部長の他にも幸せ部長としても頑張っているくまモンです。はい、そしてですね、営業部長としまして熊本県のいいところ、観光名所、そして美味しいもの、うまかもんですね、こちらを全国の皆さんにお伝えするために日夜西へ東へと走り回っております。